何ですかねこれ。これは、お聞きしたら祇園祭りの後祭りというんだそうです。皆さんすごい人ですね。いいね、ここに来るとさ、京都に来たっていう感じがするんだよね、毎回。南の日が見えてきました。小倉さんの角を南に見ないと本土町です。本土町に行く人少ないんだね。大通りに行っているので、あとちょっと心配ですよ。手が出るぐらいやっぱコートは暑いですね。今日33度ぐらいのはずなんだけど、汗が出ます。この前来た時冬だったっけ？そうそうそう。覚えてる、覚え出した。全然変わりはない。ねえ、素晴らしい。でちょっともう一段ございます。お足元、正確になります。おお、綺麗です。
すいません、どうも。熊野の道下。海沿い道路。いや、どっちでも。私、こちら行きます。海はあっちご主人様、あっちでどうぞ。いや、だって撮影しなしね。あ、そう？後ろバックがあっちじゃない。私はカメラマンですか。ありがとうございます。わあ、すごい綺麗。おすごいね、これ。これあれが見えるじゃん。ほら、見てほら。わ、綺麗だね。すごいね。あっちの橋が山頂。こちらがちょっと見えるけど。すだれ越しの鴨川、ね、綺麗なんだよ。外でね、秋とか春とかはもうそこでお食事するんですけどね、うん、今日私は神座に座らせていただいております。後ろのあの、ね、掛け軸がさ、ちょうどあの祇園祭りの掛け軸がかかってて季節感満載ですね。今日先ほどね、後祭りがですから、もう来月ではここは大文字のお気に入りの山にね、なるので。そうですね。ちょっと香りがね、もうすでに。ああ、すごいいい香りがしてる。ぜひ。はい。すっごいいい香りがしてる。よろしくお願いします。乾杯。乾杯。乾杯です。いただきます。すごくいい匂いだ。はい。そんなに思ったらないんですけど。あー、さっぱりして今日の気分にぴったり。いけますか。暑い時にぴったりですね。ちょっと今日は暑かったんで、あまりね、濃い匂いをさらっとして、あと余韻がね、香りを楽しんでいく。すごくいいですね。まだこう、中にこう、フルーティーな匂いが出ていたらいいですね。ありがとうございます。今日、手前握って、ちょっと四角カットして、ね、上にクリーム絞ってますけど、はい、ケークスタイル、まあ、塩味の効いたね、ケーキに、トマトの色です。で次、ピンク状、筒状のものが、スモークサーモンを使いました、ムース。立てかけております、黒毛和牛のこうリエット、カナッペのスタイルで、上の黒いトッピングはオリーブでございます。赤いのはトマトにチーズのムース。で、器の方はキノコ。ね、で下にも、フランといって、まあ、そのキノコを使ったムースを。ムースね、フラン、フランス。プリン、プリンみたいなものですよね、そうですね。うん、もうなんかめちゃくちゃ美味しい。なんかチーズの香りがほっとしてケーキみたいな感じで爽やか。見てこれ、上にオリーブが乗ってるんだって。ミサイマキエビとキャビア、コースハープをブーケにしたものを伺っております。でおソースがアーモンドのクリームソースでございます。あと器の手前にございますお花の形に見立てたものです。こちらトマトとクレソンですので、もしよろしければお召し上がりください。アーモンドのソースだった。美味しい。これはさ、脳に忘れない味だね。ちゃんとキャビアも、うん、キャビアもちょっと贅沢で買う。全部だからちょっと行き過ぎたね今ね。もうちょっとキャビア小出しに。どうした？中にお茄子なのこれ。お茄子なんだけど、お茄子がなんかすごい高級感満載なすごいね。このアーモンドのソースとすごくよく合いますね。すごいね。すごい。こちらのお料理はですね、フォアグラを使いましたお料理でございます。フォアグラのフランと申します。あ、フラン、はい、はい、ちょっと茶碗蒸し風にしたものでございます。いいね、大好きな。でソースはこれトリュフのおソースでございます。これさ、トリュフとフォアグラ、うん、
うなったね、うん、カメラマンさんうなったねさっき、うん、いやこれめっちゃ美味しい。うーん、ちょっと見てこのバター、見たこのバター、カメラマンさんがトリュフを、うん、どうですか、めっちゃ美味しい、めっちゃ美味しい、うん、すごいこれうなってます、うん、信じられない、これ多分一番美味しいかもしれない今までの、ですよね、フォアグラ系のもので、私もそう思います。あ、置いて取った方が綺麗なんですね、手じゃん、こっち取って 裏をしますね、これでしょ、裏見て、裏綺麗じゃない、すごいね、これ素晴らしいね、これは、うん、これもさ、かわいいの裏がこうなるね、可憐な、また綺麗な動きをして、うん、縦が、あ、はい、それをちょっとホワイトという、まあ簡単な言い方するとこうチーズ焼きですかね、あ、はい、的に、はい、大丈夫です、もう素敵ねー、ギーボカーボカー、はい、これもね、果物とか手のとか、そういう何もギーボカー、あ、そうですね、ちょっと呼び出しなんで、あの、ホタテのあ、バターがついてるね、フランス語でホタテはサンシャークっていう、うん、すごい外側がカリッと香ばしい、これない、なくない、これ結んであるということです、それがブーケってされられて、うまくない、とても美味しくいただきました、ありがとうございます、めっちゃすごい、今日はね、朝にちょっと冷たい冷製のスープですが、これさらにね、トウモロコシのクリームスープです、はい、ね、そちらのスープはね、ちょっとポタージュパリソワというネーミング、パリの有名イメージ、わすごい、パリの有名、ビシソワのパリソワ、そうですね、うで、こう白い雲の部分がビソワーズ、はい、で周りがコンソメのスープになっております、はいはい、かつかき混ぜずにお召し上がりいただくと、作る量によって配分が変わりますので、はいはい、ちょっとそこらのお味の変化を楽しんでいただけると思います、ぜひ、本能寺の橋を思い出して見て、これトゥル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 、ほらジュレになってるの、コンソメでね、これを少し加減して食べてくださいって言われた、うーん、コンソメのジュレが本当に、なんていうの、このコンソメを長く長くこう煮込んだ煮込んだって感じだから、全然この突き継ぎじゃなくて、ね、優しい味、これも美味しかった、はい、ありがとうございます、かわいい、すごい、ね、姿そのままで、ね、ね、バター油をね、こうね、で、一応お腹の部分は全て骨も取って、まあ、クネルという白身魚のスリムになっております、はい、ただ、頭の部分と尻尾の部分はちょっとそのままなんで、はい、ちょっと外していただいて、分かりました、まあ、お好きな方はね、食べますと、はい、すごいです、で白ワインのソースにこうソースアベリケーヌとでね、ガラね、ちょっと入ってますけど、エビの風味のソース、そう、このね、ガラがね嬉しいです、これはもう多分どこでも食べられないと思います、ここしか食べられない、こういうソースものも作っておられるお店もだんだんね、うん、もうなくなってきました、ね、ちょっと手がかかってこうお願いして、もう時代遅れのね、おソースが料理やってるかもしれないですけど、すごいですね、ぜひ切ると中にね、ちゃんとね、腹綿を取って白身のお魚が詰まってるんで、泣きそう、これは思い出の味ですよ、ここの、なんかでも前はね、アユじゃなくて、うん、もうちょっと大きいお魚だったの、これはちょうどいいと思う、あとこれ入れてくれたんでしょ、これ、ん、特別に入れてくれたんだ、うん、リクエストした、せっかくなありますか、うん、せっかく食べちゃいました、多分あの間に出てくる、メインディッシュの前の、はい、口直しのスイカのスイカでございます、はい、スイカ英語で口直しです、口直しに出てきました、ね、パレットクレンザー、あー、クレンザー、英語で言ったら、そうね
綺麗ね、スイカだって素晴らしい。ありがとうございます。美味しそう。カゴも全部。あ、そうです。カゴはシュークリームが切ってて作っております。で、こちらがメインディッシュの特選黒毛和牛の網焼きデミグラスソースでございます。こちらの器の中、お野菜のお取り合わせでございます。すごいね。このカゴの中に入っているのはポテトを薄く切って膨らまして、中は空洞になってます。すごい。シュークリームの生地で作ったカゴの中にポテトの膨らまして中空洞ってすごいね。ちょっと見て、ほら、出てくるの、ちゃんとポテトの味、ポテトの味だ。塩味が効いてて、お肉すごいよ、ほら、すごい柔らかいよ、すごい柔らかい、嬉しい、箸で切れるぐらいの、美味しいね、これ。もうこちらが純和風です。カツオのお出汁とか酒茶漬け、綺麗すごい可愛い、うん、すごいね綺麗。右手上の方からオレンジはミモレ、下がポンテ、手前ね、スプーンに乗ってます。エポワスという蒸しタイプ、うん、青カビのロックフォール、ロックフォール、はい、左手が白カビのブリーでございます。ブリー、はい、ちっちゃな、ね、フラソンには蜂蜜を入れてますね。はい、ありました。どうも、すごい、人生史上一番美味しい酒茶漬けかも。おにぎりみたいになってたのがちゃんとこの3枚ね、重ねてちゃんと綺麗にされたの、美味しいです。オレンジの種類ですね。オレンジの種類は少ない。だからこの今回はお花は食べれないんだ。すごい綺麗。心だ。どうですか。オレンジはそのままのゼリー。これ作りたい。うん。なんて本当にオレンジの。うん。スムージーね、かわいい、すごいね、あ、かわいい、コーヒーこれがほらセットでさ、素敵だね、ね、すごい素敵な、はい、そうね、こちらで以上でございます。はい、どうもありがとうございました。あったらいいんですけど、はいはい、説明も素晴らしくて、一緒にお写真撮っていいですか。あ、撮らせましょうか。いや、いいですか、ご一緒に。いいですか、すいません、お写真お願いします。すいません、あ、いいですか、はい、すいません。本当に美味しかった、美しくて、美味しくて素晴らしかった。皆さん、チョコレートをいただきました。お土産までいただいてありがたい。シェフの方の外まで見送っていただいて、ずっと見送っていただいて恐縮でした。すごいね、かわいいね、次はすごいかわいい、ぴょんぴょこぴょんさんです。ここからちょっとお参りしていきたいと思います。なんかいろんな言葉が聞こえてきますね。スペイン語です。方がね、たくさん来られてます。ありがたいことです。こんばんは。さらに好きになります。
ちを買ったんだよね。ここで食べれるのかな、湯葉。お寿司の。だけどやっぱり昆布の方がいいんでしょ、あのバッテラの、うん、バッテラの。これはそうですか。まあこれでもいいなのかな。かんない。でもなんかやっぱせっかくだからバッテラの方。せっかくだからね。味はまだね全然関係あるの。バッテラ昆布っていうのがあるのが知らなかったよね。感じの。すごい。ロビンかなかな。いやまあだけど大体1回に4枚ぐらい使うかもしれない。カツオやらリシリアがカツオ節もこれでお出汁取ったら、あ、純菜もある。純菜海苔もある。ネットでいろいろ商品載ってましたね。探していたバッテラの上に置く昆布、バッテラ昆布ゲットしました。島本さんです。入れていただいた、見て、あそこにお花みたいな。オイルに180度のお湯で、あ、オイルに気持ちいいね。これから研ぎ、これから研ぎ塩の方に進みます。ここに何度も来てるからし、春も桜を見に来て、秋は紅葉を見に来て、いいとこだね。でも夕方こうやって歩くのいいね。昼はさ、暑かったよね。あ、今いいね。あ、いい風。こんなに空いてるよ。嵐山は夕方が狙い目ですね。これがいいね。ほらほら、涼しいし。ありがとうございました。よろしくお願いします。それではまたね。 See you next time。